今回は写真家の畠山宏さんにつなげたいと思います。畠山さん、こんにちは。あー、こんにちは、ご無沙汰してます。こちらこそご無沙汰してます。よろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いします。は、畠山さんはね、はい、北海道生まれですもんね。で、北海道に今もお住まいなんですもんね。そうです。あれ、なんかちょっと前に引っ越されたんですよね、確か。はい。で、生まれは釧路生まれで、札幌に、はい、20年間、まあ、フリーランスのカメラマンとして、はいはい、やってて、で20年を皮切りに、はい、今の、北海道の、まあ、流通の中心と言われている日高町に、4年前から移住をしてるっていう感じです。あの、北海道の地形をざっくり言うと、結構まあね、はい、ひし形ってるんで、四角い状態が立ってね、はい、で釧路は結構東の方ですもんね。そうです。 で札幌は西の方ですもんね。そうです。富良野とか美瑛、その中間ぐらいの、そう、富良野、美瑛、富良野あるじゃないですか、真ん中。それは真ん中の辺ですよね。そう、それの下の方下の方だ。ってことは観光の釧路と札幌の間ぐらいってことですね。まあまあ、そうです、そうです、そうですよね。日高山脈のそばみたいな。はいはいはい。まあ山って言うんですか。そこに引っ越した理由は何かあるんですか。まあ基本、なんか、都会から、自然風景を撮影に行ったり、はい、移動するじゃないですか。はい。そうすると朝起きた時に状況がわからないじゃないですか。うん、こうやって地方田舎に住むと朝起きた時点で天気ないし条件がわかるので、はいはい。で、例えば都会に、札幌にいると、はい、その条件がわからない、来てみないとわからない、走ってみないとわからないのでそうね、なんだかんだ言っても広いですもんね、やっぱり。そう、その発想から、じゃあ、被写体のあるところに、住めばいいだろうみたいな、そんな感覚、はい。で、あとは例えば、はい、写真教室だとか買い物にするっていう時には、うん、札幌に行けばいいみたいな、うん、で今の時代何でも届いちゃうので、買い物をしても情報も、まあそうですよね。まあこうして桃井さんと話できるのも、ど田舎にいても普通に話せるみたいなね。困んないですもんね、そんなにね。はい、うん、それなので、まあ、あれですよね、ここに住んでる日高って、さっき今ここで写真をね、皆さんご覧いただいてましたけど、その、はい、いわゆるこう馬の名産地って言えばいいのかな、はい、こうたくさんこうやっぱりこう競走馬の、はい、育てる有名な牧場がいっぱい集まったりしますよね、その辺は、はい。それが、日本一、飛び石合併で、山と海の、1時間離れた2つの町が合併したので、はい、僕の住んでるのは山 で、はい、で今桃井さんの言った日高地区っていうのは、馬の名産地は海側なんですよ。海の方なんだ。そうです。でいわゆる、日高って言ってるのは、7町村でなっていて、はい、日高地方なんですよね。はい。で唯一日高町っていう名前は、山の、僕の今住んでるとこは実際は日高町っていうね。あ、そうなんだ。で紋別町と日高町が合併して日高町になったみたいな、まあ混乱するのでこの辺でやめときましょうかじゃあすいません、早速なんですけど、本題の、じゃあカメラバッグ、はい、拝見できますか。はい、わかりました。はい、はい、で、普段、使ってるのが、まあ、このカメラバッグ、それはバンガードかな、はい、のアプライズっていうやつかな。はい、はい、でリュックタイプ、はい、で、はい、もう一個、はい、2つで、基本、はい、車で移動することが多いので、はい、車に乗せるとき、降ろすときがカメラバッグに入れてるっていう感じです。はい、はい、で、わかりました。はい、車で移動するので、まあ、ここに見えてる
このハードケースも空なんですけど、はいはい、車で移動するときに、組み上げた状態で、ハードケースに入れて車に、はい、車で移動するときにこの空のハードケースに、入れて、まあ、ソフトケースには戻さずに移動して撮影するって感じで、はい、ここにあるのはハードケースなんですけど空の状態で使ってます。はいはい、はい、じゃあ分かりました。じゃあ黒い方のバッグからお願いできますか。黒いバッグ、はいはい、まあこう開けると、はい、まああのお気に入りのカメラで、はい、EM10、 それは銀色のやつは、うん、EM10 マーク4、マーク4、はい、あ合ってるかな。はい、で12-100高倍率ズームレンズですね。はい、12-100mm、これ1本あれば大体何でも撮影できちゃうので、はいはい、このスタイルです。それはメインでも使うんですか、そのカメラは。メインでも使います。あとはその、撮る被写体、例えば、はい、某、お笑い事務所のオフィシャルカメラマンをやってるんですけど、はい、その時には X を使ったりとか、はいはい、であまりにもその例えばいかつくなるじゃないですか、でかいから、はい、いかつくなってしまう、はい、いかつくなってしまうので、はい、相手が、あまりにも何ていうんですか、威圧しないようにこっちのカメラを使ったり、ちっちゃいのとかね、はいはいはい、その、状況によって使い分けてるって感じです。使い分けてるんですね、はい、あまりにもこれ使うと今照れるし、はい、EM-X はそれ今何ミリがついてるんですか。あ、これ300の F4 がついてます。 F4、 はい、はい、分かりました。はいはい、はい、ありがとうございます。はい、でちょっと話戻っちゃうんですけど、はい、そう、ちっちゃい方のカメラに、ちっちゃい、はい、フィルター枠かなんかついてましたよね。はい、ついてます。はいはい、これ、M10 シリーズっていうのかな、あのハーフ ND をつけたりするのにつけてます。はい、はい、板フィルターですよね、角型フィルターですよね、いわゆるね、はい、はい、で保護も兼ねて、分かりました、ミストブラックの 8分の1、ミストブラックってちょっとにじむような感じになるやつですよね。あ、そうです。で車逆光、馬撮影したり、はい、今、子馬が生まれ出してるので、はい、ちょっと車逆光で撮ったりすると、はい、ハレーションっていうかフォーギーっていうの、なんていうの、フワーっとした、はいはいはい、メルヘンチックな、ソフトな感じにね、あ、はい、そうそうそう、ソフトな感じで、はい、で今の、はい、レンズってカメラってシャープに映りすぎるので、ちょっと加減でなんてピントが甘そうに見せるっていうか、はい、あ、味付けで隠し味みたいな感じで使うわけですね。まあかっこよくいくと、まあ味付けですよね。はい、はい、まあなんかそんな感じで、あとはハーフ ND を使ったりして、あのその加減で、はい、作品を撮ってます。わかりました、はい、ありがとうございます。はい、あとはブロワー、ブロワー、はい、ブロワー、でかいやつと大小、はい、小さいやつと、はい、あとは、8mm、魚眼でしたっけ。はい、魚眼ですけど、そうですよね、はい、魚眼補正っていうんですかね、にして、24mm とか、あ、そっかそっか、あれだ、カメラの中で魚眼を普通のって変だけど伸ばすことができるんですよね。そうそうそう、3種類、要は魚眼と2種類なので3種類使えるっていうような感覚で使い分けられるわけだ。はいはい、はい、なのでこれが結構便利です。はい、便利っていうか、あの使ってます。あとはまあ可変式のフィルター ND ですか。はい、それは ND PL ND ND ND、 はい、わ、はい、かりました。はいはい、っていうのでこの黒いバッグの、あとはあれか、レンズウエスト、あ、ウエスト、あのクロスですね、レンズクロス、ね、はい、はい、そうそう、レンズクロスで、バッテリー、ガマ口の中にはバッテリーね。寒いから結構持っていくんですか、やっぱり。持っていくことは持っていきますけど、
最近、ええ、体感防塵防滴じゃないですか、はい、人間様の方 が、人間様の方が寒いとか風が強いとか、ええね、風が強いとかね、寒いとか言い訳をして、ええはい、バッテリーは予備で持っていくけど、はい、ほとんどカメラに入れてるバッテリーで撮影終わってしまいます。ああそうですか。人間様の方が、はい、あの先にドロップしちゃいます。北海道生まれの畑山さんもダメですか。いや道民だからこそね寒さに弱いっていう。例えば桃井さんたちがさ来たらさ、来たからには撮影して寒くても撮って帰るじゃないですか。はいはい。僕なんか行くと寒いから今日はどうしようかなって言って車から降りて撮影して、また車に乗って撮影してっていうスタイルなので、なのでこのハードケースが必要になってくるって、ええ、結露防止だとか。そうか、はい、はいはいはい。なのであの冷え切らないように対処はしてます。でも万が一じゃあ休み休み取るわけですね。そうです、万が一あるから一応電池は予備で持ってるっていう感じです。わ、はい、かりました。あとは、なんていうんですかこれ、モバイルバッテリー。そうそうそう、モバイルバッテリー。はいはい、うん、はい。あの地方暮らしするとなかなか言葉が出てこないというかね、あのあ頭と口との遅延が生まれるという現象が起きてますよね。っていう感じですね。で、であとは横に、まあ、あのもしもの時にミニ三脚。ミニ三脚ね、はいはいはい、あんまり使わないですけどね、はい、使わないけど一応、はいはい、という感じがこの黒いバッグの方、はい、あとはこの ベージュの方、はいはい、そのバッグはどこのバッグですか。これは、白馬さんのラグゼってやつ。ラグゼ、ラグゼ、はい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 、で色がコヨーテっていう、でコヨーテっていうなんかネーミングが気に入って動物でいますよね。はい、コヨーテ。はい、はい、まあちょっと脱線しましたけどね。脱線で、まあ、これあの忍者フィルターって言いましたっけ、あの映り込み防止のやつですか。そうそうそう、はいはい、っていうね、これをまあ忍ばせてて、はい、まあ、はい、僕の撮影ではほとんど使わないですけど、はいはい。あとは車のガラス越しとかそういう時とかに使ったりするんですかね。じゃかなと思ったんですけど、窓を開けて撮影したりとかしちゃうので、はい、あまり、まあ、あんまり出番ないわけですね。はい、はい、あるっていうぐらいかな。あとは保険みたいなもんですね。じゃ そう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 、はい、ないとほら不安じゃないですかみたいな。そうですね、うん、あとはこの、インナーバッグの中にテレコン2倍と 1.4 倍、はいはい、テレコンだから、はい、はい、OM システムのやつですよね。だからそうです、はいはい。でこれは、40150かな、はい、そうですよね、はい、はい、あの OM あの EM10 にのセットのやつね。 お手軽ズームですよね。そうです、はい、結構気に入ってます。これが 45mm の 1.8 あですよね。確か 1.8 です。そうですよね、はい、このブルーがあのポイントね。それ買った時のもの、買った時についてるシールじゃないですか。いやそう、ま、常に新品みたいな。物持ちいいですね。そう見えこれが 75mm 75の 1.8 かな、ですよね。はいはい、はい、で 25mm のこれも 1.8 1.8 ですね、はい、はい、でそれで17mm の 1.8 これは 1.8 ですね、はい、はい、であと、はい、レンズクリーナーはい、はい、であのお手拭き状のやつですかね。それはじゃ これは液のタイプですね。液のタイプですね。あ、わかりました、はい、あいいです、大丈夫ですよ、はい、はい、ありがとうございます。はい、でそれでもう一つのインナーには、はい、これがさっきのハーフエンド、はい、そう耳ね、はい、みたいなね。で、はい、これが先ほどのハーフ ND 用のホルダー、これがあそっかそっか、レンズによってレンズの前に取り付けるやつですね、はい、レンズによってっていう、はい、はい、
まあ、開けなくてもいいのかもしれないけど、こっちが さっきやっ一応じゃあ見せてください。はい、小さいやつ、はい、大きいやつはさっきのやつについてるので、はい、で、あとは、これがいっぱいフィルターあるので はしょりますけど、はい、あ、いいです、言ってください。あ、時間は大丈夫です。はい、はい、CPL と、はい、PL フィルター、はい、はい、ハーフ ND の、まあ、はい、サイズ違いと色違い、はい、それはハーフ ND のどれぐらいの濃度のものですか。これ4ステップっていうの、はい、4段分かな、4段分、はい、はい、で、あとは、3段、2段、はい、で、サイズ違い、濃度が違うものですね。濃度違い、はい、と濃度が違うのとサイズが違うものと、はい、はい、で、あの一番気に入ってるのが CPL とこの4段のハーフ ND と、はい、ミストブラックの3枚掛け。え、3つ掛けるんですか。はい、なんせあのシャープに映りすぎるのでとかなんかそんな色その通常そのケースどうぞ。何ですか。いや、あんまり見かけないケースなんですけど、それどこのものですか。これハイダー。あ、それもハイダーなんです、ね、あ、はい、失礼しました。はい、はい、で、基本、はい、時代時なんていうんですか、シャープに映したくなる心理なんですけど、はい、シャープに映りすぎるよりも若干ちょっと甘いのがいいかなっていう、はい、その なんていうんですか、あの時代にちょっと逆行してるかもしれないですけど、 だからやっぱ隠し味ですよね。あ、そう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 、うまくいくと隠し味なので、あの実際こうやって今桃井さんと話すると僕のスタイルが、あのバレバレになっちゃうなみたいな。いや、もう暴露しちゃってください。あ、暴露、はい。で、基本あの、ハーフ ND は、空とか、はい、はい、ね、青空とかね、はい、雲がいっぱい、だいたい空を風景で使うじゃないですか。空を落として地面との明るさのバランスを取る人が多いですよね。こういうの使うじゃないですか。そうですよね、はい、で、僕の場合は、はい、あの逆さまに使って、例えなら、今、子馬の生まれるシーズンなので、空よりも、布団のように敷いた牧草、それは、馬小屋の中ですか。外、馬小屋の外で、うん、外、はい、もう放牧が始まってるので、はい、はい、で、牧草っていうか根わらっていうか、はい、その草の、反射が結構、目立つっていうか、まあ当然露出を開ければ、馬の露出は出てくるけど、はい、その分牧草っていうか根わらの部分が明るくなってくるので、うんうんうん、そうした場合、空よりも、下の面積の方が広くなっちゃうので、あの子馬なのでね、うん、うん、なので、ハーフ ND を下からかけるっていうのが、あの味ほんまに効かないですね、はい、で横にかけてみたりするんだけど、横だとね当然、はい、あの使ってますっていう線が出ちゃうので、ね、そうですよね、はい、そうですよね、微妙なところで、はは、まああのフォトショップや何かで、ね、当然やればいいけども、撮影現場でちょっとこう小細工をしたいというか、うん、その味を出したいというかね、うん、なんかそんな感じで使ってます。じゃあその辺が畠山流の、あのフィルターテクニックってわけですね。いや、はい、味の出し方味の出し方いや、そうそう、味の出し方なので若干その、ピントをずらすというか、はい、オートフォーカスもバッチリくるけど、あえてマニュアルでちょっとあのピントずらすというか、なんていうかワンテンポずらす的な感じで映したりとか、そうするとちょっと躍動感出たり、はいはい、馬がバシッとピント合ってるより、うん、馬がバシッとピント合ってるよりね、多少ちょっとピンが甘い方が動きがあるというか、優しさが出るというか、
なんかそんな風に思って作品撮ってます。うん、わかりました。はい、ありがとうございます。はい、あとまだその辺なんか隠してたりします？なんかいろいろあります。 あ、そういえば畑山さん、じゃあそれを教えてください。見せてください。これ最近スマホの、はい、スマホのレベルクオリティが上がってるので、はい、スマホのジンバルっていうんですかね。でこの DJI のジンバル、はい、うん、はいはい、を使ったりされるんですか？はい、まあ、ジンバル使わなくても、ね、手ブレ補正が今優秀なので動画は全然、ね、うんうん、問題ないですけど、ライブ配信とかなんかしたいなとか思いながらで、うんうんうん、こうやって桃井さんの、ね、番組や何か見てると、あ、僕もちょっと YouTube やってみたいなとか思った時にやっぱりジンバルかなみたいな、はい、まあまあ絵は滑らかに、ね、動くたりしますよね。やっぱり、はい、滑らかすぎてまたちょっとつまらないから、はい、いやみたいなっていう部分はなんか心理的にはありますけどね。味をどうやったら出せるかなみたいなね。はいはいはい、なんかそんな風に思ってます。わかりました。あとは畠山さん、ま、冒頭でも写真は見せていただきましたけど、はい、畠山さんの作品を、ま、あの他にもたくさん、ね、はい、世の中にこう出してらっしゃいますけど、見たい場合はどうすればいいですか？はい、はい、ホームページもあります。はい、あとじゃあ下にそれは入れますね。はい、あと、はい、SNS でインスタグラムとフェイスブック、はい、まあ、インスタとフェイスブックはリンクしてるので、はいはい、はい、あとは YouTube でも、ショートのバージョンっていうか、はい、写真ブログじゃなくて動画ブログ的な感じで、うん、アップしたりしてるので、まあ、その辺で僕のその味のある写真が見られるかなみたいな楽しめるわけですね。はい、あとは札幌の最近はどうぞ、はい、あ、ごめんなさい、はい、札幌の、イオン平岡の、うん、中で、はい、株式会社カルチャーさんの写真教室で、はい、はい、月に2回、はいはい、写真の楽しさをお伝えするっていう部分で講師もやってます。それはあれですか、結構初心者の方でも大丈夫なんですか？はい、もう入門者向けっていうことで。あ、そうなんですね。はい、入門者向けですけど、大抵の人来るのはみんな、初心者っていうことで来ます。でも初心者で来るけど、ベテランの人も、はい、そうそう、初心者で来るけどやっぱり僕ら分かるじゃないですか、その、 あの風貌と持ってるものと大体見当つきますよ ね。例えば僕がさっき例えば桃井さんに、いや写真始めたばっかりですって言ってこれ持ってきてもね、このついてるものがちょっと違うと、そうですよね、バレバレじゃないですか、ね、カメラはファミリー向けででもね、あ、そうそうそう、これ外せなかったみたいなね。だそうすると、あ、結構やってらっしゃいますねっていうことで、はい、で、はい、まあ写真の楽しさっていうか、ね、写真の楽しさっていうか、皆さん写真写るので、写るっていうかね、はい、カメラが写るので、はい、いかにその楽しく写真を写して発表していくかっていうのを、うん、まあ皆さんと一緒に同じ立ち位置っていうか、うん、のこうお伝えするっていう塾みたいな感じの写真教室をやってます。うん、なので学ぶことも多いです、僕も。機材に関してはね、あの皆さんの方が知ってるし、ね、先ほど言った地方にいると言葉がなかなか出てこないとか銘柄が出てこないとかってあるから今みたく、ね、レンズ見せたら、あ、それ40-150ですねとか、あ、そうそうみたいな、はいはいはい、まるでとぼけてるみたいな感じなんだけど、まあ地でいたりします。なんかそのぐらいなのかな。あとはそんなに変わったものというかは、あと最近ドローンで人命捜索とか、山菜取りに、うん、はい、で、はい、ドローンでも空撮したりするんですけど、はい、上士幌でナイトフォークスって、まあ、ここに今帽子があるこのナイトフォークスっていう、はい、救助っていうのかな、はい、山菜取りに山に、チームかなんかなんですか、山菜取りに山に行かれました、
帰ってきません、ええ、そうすると、はい、警察の捜索隊とか消防が昼間明るいうちは捜索するんですけど、はい、夜は一旦休止で、そうした場合に、はい、赤外線、サーモグラフィー積んだドローンを飛ばして、うん、まあ、僕らの技術ないし、を使って、人命72時間以内に、見つけることができないかっていうふうに動いているのがこのナイトフォークスっていうチームがあって、そこに所属して、うん、はい、空撮の技術を使ってもらって、はい、そのまあ、人命捜索っていうのも、活動としてやってます。じゃあそういう撮影のスキルを生かしてそういうこうなんか社会的に役立つこともされてるわけですね。はい、だからそういう部分で、この今住んでるところがだいたい2時間圏内で全部車で移動できるので、はい、はい、すごく、住み心地がいい感じかな良さそうですね、はい、今なおさらこのご時世なので、人にほとんど会わなくてもいいのですごく住み心地がいいし、こうやってオンラインでお会いできるのですごくいいなっていうふうに、はい、最近ようやく思えるようになりましたまたちょっとで動きやすくなったらまたあの寄せていただきますはい、ぜひ、はいはい、今日はありがとうございました。とんでもないです。あの参考になれば、はい、またよろしくお願いします、はい、ありがとうございます。どうも、はい、ありがとうございます。失礼します。ありがとうございます。今回は写真家の畠山博さんでお送りしました。次回もお楽しみに。